やはり人でしょうね。はい、やっぱりマンパワーといいますか、人がやはり大事ですね。ほとんど人手の作業ですから、草刈りにしても何にしても、やはり人が協力体制がないと無理でしょうね。皆さんやっぱ自分の土地を維持するのがやっぱ精一杯ですからね。なかなか余力を持って、休耕田とかできない人の分まではやっぱりやれるような状況じゃないですよ。